好きな一句。新シリーズです。皆様の好きな句、推しの句と短い句評、俳句ラブは視聴者参加型のチャンネルです。皆様のご投稿をお待ちしております。秋風や羽毛はむしろ飛びゆかず、秋風や羽毛はむしろ飛びゆかず。安倍聖愛。秋風が吹き渡る、それは軽重ある現実のあれやこれやに限らず、心の中の普段は飛ばないものどもまで軽やかに飛翔せしめるのであるが、そこに一つ飛び立とうとしないものがある。鳥類をあれほど機能的に空に浮かしめてきた羽毛が、その生態を離れ生まれ変わって地に独立している。句評、羽置き。天寺や重屋に届く瓶かずら、天寺や重屋に届く瓶かずら。与謝蕪村。縁切り寺として有名な東慶寺、離婚成立の3年目を迎える重屋法要に瓶かずらが届く。蕪村最初の作品。物語風の作風で想像が広がる。句評、雷。月天神貧しき町を通りけり、月天神貧しき町を通りけり。与謝蕪村。月天神って、小学生の頃初めて接した俳句です。難しくてわからないのに、なぜか忘れられなくなりました。それから年齢を重ねるにつれ、鑑賞も成長したような気がします。ジョン・レノンのイマジンの歌曲と通じる、そんな句と思います。貧しき町、人種差別、戦争、病気、介護、ジェンダー問題などさまざまな問題を抱える町を、月は優しく憂いながら通り過ぎてゆきます。句評、谷町ゆりの。つぶらなる眺め諏訪南梅雨の秋、つぶらなる眺め諏訪南梅雨の秋。飯田打骨。金言実直なイメージの強い打骨にこんな艶めいた句がある。境川村の名士であった打骨は、たまに甲府の町の行き筋へ出かけることもあったらしく、彼の短編小説「秋」の主人公は芸者を連れて温泉宿に遊んでいる。ちなみにこの句の頃、飯田家が次男を授かったことも言い添えておこう。句評、国光むしみ。最後までご視聴ありがとうございました。